はい、こんにちは。先日の、チョコレートケーキを、ちょっと食べてみようかなと思います。まあ、丸のまま、持ってこれなかったので、ちょっとカットして、持ってきました。こんな感じです。じゃあ早速いただいてみたいと思います。あれ？おお、やっぱりですね、チョコレートのコーティングが熱すぎました。タイガーの走行並みに熱いです。まあ、私がイメージしているのはやっぱり、いわゆるガトーショコラ、なんですけども、あの製品をそのまま作るとちょっと全然そんな感じじゃないんですよね。ただ単に、スポンジケーキのチョコレート版みたいな感じになってるんで、まあ、それをどうしたらいいのかなと思って、チョコレートを足してみたんですけど、確かに見た目はしっとりとした、いわゆる、市販されてるガトーショコラ、みたいな感じがします。これは正解かもしれません。ちゃんとガトーショコラになってますね。これすごい。この上面の装甲さえこれが気にならなければ、これ結構美味しいよ。お店で売ってるのとそんな遜色ないかもしれない。やっぱりこのチョコのコーティングが余分でしたね。これいらなかったな、チョコのコーティングは。薄くね、薄くすればいいのに、いっぱい余っちゃったから、いっぱいかけちゃったのがやっぱり敗因でしたね。これはやっぱりちょっと人には食べさせられないかなっていう感じですね。おそらくかなりカロリー高いですね。もう2月は必ず太っちゃうみたいな、毎年そんな感じになるんですけど、自分で作って自分で食べて、いっぱい作るもんだから太っちゃうみたいなね。まあ、今回のガトーショコラは、成功だったと思います。市販の、チョコレートケーキミックスに、チョコレートを、溶かしたものを、出して、それでちょっと作っただけなんですけども、かなり美味しいガトーショコラになりました。大変お手軽に作れますから、もし機会があったらやってみてください。はい、今回はそんな感じでした。また何か企画を考えて動画をします。次回はエアガンの動画をアップします。はい、それではまた。